なんと本日またまた悲しいニュースが舞い込んできました。ヨーダ行け。お前、俺がロッテファンでお前のファンってこと知ってるよな。これでお前何回目や。もう俺も嫌気さしてきてるんやぞ。そろそろヨタ、お前はなロッテファンみんな待ってんねん。お前のこと待ってんねん。ヨタ、それだけは忘れるな。お前一人じゃないやろ。忘れるな。背番号1やろ。忘れるな。期待されてるやろお前は。忘れるな。俺は悔しい。ヨタ、お前が今回やったこと、3打数3安打猛打賞、めちゃくちゃ悔しい。お前何がもう俺終わったやない。まだお前は終わってないやろ。まだまだ諦めるな。俺はお前のことをずっと応援してんねんな。インスタライブ中でもずっとお前のことを言うてるんや俺。だからこういうファンのことを忘れるな。わかったか清田、絶対忘れるな。お前のやったことはもう後戻りはできへんけど、今からやり戻せることはできる。だから諦めるな。夜の三冠王なんていらん。シーズンで三冠王取ってくれ。頼むぞ清田。なあ、マジで頼むぞ。くそー清田、くそー。うわー悔しい。なんで裏切ったんや俺のこと。うわー、せっかく謹慎も解除されたのに。2月1日にせっかくお前試合に入れると思ったのに。うわー、うわー、俺は悔しいぞ今日だ。やだ、俺は悔しいぞ。待て今日だ、俺は悔しいぞ。清田、清田、元気も泣いとるぞお前今日は。マジで清田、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 清田。悔しい、悔しい、清田、俺も悔しいぞ、清田。さすがに4回目はないよな、清田。人生3度きり言うけど、お前には4回目もあってほしいわ。清田、俺はお前のこと待ってる、ずっと。頼む、お願いや。しんどいな、清田も今しんどいな。俺もしんどいな。このこと考えるだけでしんどいよ。また千葉マリンで会われるとこみたいな。清田、俺はお前のな勝負根性強いところがほんま好きやねんな。ああいう大舞台でな絶対打ってくれるとこめっちゃ好きやってん。清田、清田、清田。清田一本、清田一本。夜の三冠王なんて言わせない。ただ女の子が人以上に好きなだけなんだ。皆さん少し待ってあげません？もう俺が待たれへんわ。じゃ